記念すべき第1回目のゲストは一体誰なのでしょうか。いやちょっと行き違いが、いや駅まで迎え行ってあげたのに、いや本当に遅いから、いや違うよ、間違えるからじゃん、あなたが。違う、いつもそうやって言い訳する。まあ、西日暮里があれだったんですよ。まあでも降りづらい、一杯飲めば忘れますか。あ、いいですか。第1回目のゲストは出ちゃう編集部非現人さん。業界屈指の酒豪で内容とは飲み友達、毎回飲みっぷりがすごいらしいですが、無事に収録を終えることはできるのでしょうか。やっぱいいっすね、いつ来ても。ちょっとゾッとしましたけど、ね、思い出が、あのね、いろいろ。ここはデチャウ編集部もよく来る街なんですよ。デチャウ編集部って埼玉方面で住んでるやつが多くて、あ、ここが乗り換えが北千住が便利なんですよ。ずっと北千住で飲んでたんですけど、はい、飽きてきてその周辺の街に来るのって隣だから、それがあやさんですね。発掘したの。五反田駅から目的地までは山手線で西日暮里駅まで行き、そこから千代田線に乗り換える。これはやべえの、佇まい良くないですか。すごい。いや俺もっとなんか汚い店だと思って。いやいや、なんちゃって。いや本当にめっちゃ綺麗だから。本当にいい店だから。小谷さんピッチャーでください。小谷さんピッチャーで。はい、お願いします。何いや、もうここ何がすごいって、寝ちゃう編集部といえば、はい、これがないんですよ。これすごいんですよ。小谷サワーっていうのがあって、普通安いお店のハウスサワーって、はい、薄いのが定番なんですよ。ここ当店のアルコール類は濃いめとなっておりますって。もう元祖ストロング中杯なのに100円。何入ってか教えてくんねえの。毎回味違う気がするから。マジっすか。いや、よくわかんないんですよ。割り酔いしません。する。でもお酒ってなんか酔っ払いダメ飲んでるから。まあいや、次の日の。これ一杯100円つったじゃないですか、はい、ピッチャーだと450円なんですよ。氷なしって言って、はい、氷なしですり切り一杯入れてくれるんですよ。お店もなんか協力的なのかどうかちょっとよくわかんないですね。なんかとりあえず一杯乾杯、はい、450円の一杯100円なんで。うわ、でもわかんないですね。何でしょ、なんかなんですかね。何の味かわかんないですね。最初無味かなと思ったんですけど、後味なんかあるんですよ。甘くも酸っぱくもねえけど、サイダーの後味みたいな、なんか複合された味は。あれ予想したんですけど、うん、余った酒全部入れてんじゃないかと思ってボトル流れたような。これなんて番組なんですか。いや、まだ何になるかもよく分かってないです。どういう番組なんだろう、内容としては。飲み行く TV です。本当にうちに行くのがうちに行く TV で、そうです。飲みに行くのが飲み行く TV。 別チャンネルですか。分かんないです。だから決めてもらえんだ。この取れ高次第です。じゃあもう終わりですよ。いや、だからオクラケイから言うと番組なんか出てくれるっていうんで、いつもお世話になってます。いや何もしてないですよ。そりゃ本当何もしてねえよ。お互い目や足の引っ張り合っちゃうんですよ。いやまあお世話になってます。一番目にそのヒゲさんと飲みたいなと思ったのは、もうこの酒に対する熱量が熱いから。いや、こんなこの辺の小駅ぐらい回らされてるんだったら20件はしごかかりますよ。いかない。あの気持ちよくあります。僕が思うに業界ナンバーワンの裏表がないというか、ずっとこのままじゃないですか。テンションが面倒くさいもん。普通なんか演者ってこれ、まあオフが多いじゃないですか。あんまり大きい声では言えませんけども。いや、めっちゃ大きい。8割ぐらいそうです。大きくなってる。まだ飽きたてだから、この店も。だ、今だから、今だよ、今。大きい声出すチャンスは。チャンスだ。自由にやりたがるから。早いな、やっぱ飲むの。これはね、勢いで飲みたい。飲み方ないですね、この酒。いや、すいません、僕のお願いします。実は気づいてないかもしれませんけど、もう収録用の非現人じゃないんですよ。収録用だったら、こう肘つかないですよ、食べてて。あ、行儀よく。チック TV なんて、酒の席を6、7時間流す。有名だから。もう頭おかしいよ、本当に。小谷さん、サワー1つ、はい、氷なしでいいですよ。ピッチャー氷なしでいいです。しいです。これがね、運なんですよ。店員さんによっては減らしてきます。あれ、ただ勝手に入って止めるだけなんで、定量決まってないんで。氷なしでもすり切り入れてくれる人、氷ないんでって少なくする人がいますよ。勝負なんです。僕こういう勝負できる酒屋好きなんですよ。出率変わってくるんですよ。ちなみに出率ってこっちの出率ですよ。いや、一番いらない。あります。こ
ぐらい設定値で 103% あれつきました、うん、普通だって氷入れてこの量ですよ。やばい、氷なしでこれはね、これはね勝ちです。ここってホタルイカだけじゃなくて日本酒とかもすっごい安くて八海山280円とか、やばそういうお店なんで280円電車賃みたいな5駅ぐらい5駅ぐらい、あ、分かんない JR、JR 東京の感じだからね、山手線一周いくらか知ってますよ。知らない、俺も知らないです。いや、何の話って、いや、マジで何なんそれ明日スプラトゥーン代給もらってるから当てるんで、スプラトゥーンに乾杯。いやいやいや、しかも乾杯って食べるスプラトゥーン今のも飲ませましたよね、乾杯で。なんかもそう見えますいや、俺もやるんで、久しぶりにこういうお酒を飲んで収録してる。あ、そうなんですね。嬉しいっす。あ、いや、僕なんかほらやっぱどうしても会社上ダメなことって多いじゃないですか。うちがね、これが硬いんですよ。だから多分俺本当に飲みのシーンだけ撮っていいのか、編集長にも怒られないのかなって思いながら、僕は給料が皆様が想像するのの5分の1ぐらい安いと思うんですよ。ネットとかで2000万ぐらいあるじゃないですか、計算としての売り上げ。僕の一番売り上げあった時はこれだって言ったら使うじゃないですか。いやいやいや、言って別にあのダメなところは全部、あのダメなものは1個もないです。だから後で確認はするんで。確認もいらないです。いやいや、まあ、しないけど絶対しないです。いやいや、です。僕は普通に固定給のサラリーマンでずっと変わらずやってます、はい、で課長になって今8年目ぐらいだから、はい、課長の年俸が最低年俸がそこから変わってないから、はい、売上としては、はい、エンジンの売上ね、はい、営業売上、利益が別にして売上としては毎年宝くじぐらい。ああ、あ、今の方があります、そのピーク時ですか。ピーク時は、まあ、あの宝くじの前後賞当たるぐらいは、まあ、でもやっぱありますよね。全然ありますよね。それがだから全部会社に入るから、僕はだから1日で自分の月収以上会社に入る、はいはいはい、不思議な現象が。そうですね。でも納得しやって楽しくてやってるからいいですけど、まあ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 、僕はだからあの本当分かるじゃないですか、売り値とか。だからこう回しながら飲めるなんて奇跡なんですよね、本当は。そんなことないですよ。いや、それはでもヒゲさんがこう開いた塔じゃないですか。会社に革命を起こしちゃうじゃないですか、言ってしまえば。だってつまんないじゃん、それじゃあ。ちゃんとした会社なのにルールを若干作れる側になったっていうのがすごいなと思って。それにしてはでも逆にもっとなんかエンタメに振り切っても俺会社としてもいいんじゃないって思うんですよ。それが俺一人だとできるかもしれないですけど、会社じゃないですか、はい、下はもうみんなサラリーマンのもっとちゃんと会社いいですよ。会社の中のちゃんとした部署、一つのエリアの一つの部署の課長なんで、その体裁もあったりとか。まだ編集部ですもんね。そうそう、字を言うてもみんなの賞与とかの公開表とかつけなきゃいけないんですよ。みんなの日報を見たりとかしなきゃいけなくて、出社日にはちゃんとその定時の時間に行くようにしたりとか。めっちゃちゃんとした仕様。それがあるからちょっとそっちに振り切れないで、その中で自分がこう会社の中の下の子たちの体裁も考えた中でやれることをやってるだけだ。出ちゃうって割とちょっとイエンジンイコール出ちゃうみたいなところがあって、だから出ちゃうが逆になんか問題を起こした時とか、出ちゃうの所属してる子なんかあった時って、僕のツイッターのフォローがガクンって減るんですよ。で DM とかですごいあの子どうなってんのみたいなのがあるんですけど、それと逆のパターンでイエンジンが上がると結構出ちゃうの評判落ちる時があって、もう21年目から10年で、まあみんな家族みたいなもんじゃないですか。まあ、人生半分一緒に。そりゃそうですよね。この人たちはもう出会った頃はクソみたいなね、もう本当に出したらうんこ食べてたやつなんですけど、今やの家庭も持ってる人も多くて、まあ、そいつらがいる限りは、まあ、自分がなんかすごいできなくなるじゃないですか。まあまあそうですね。これ一番使っちゃいけないやつですよ。なんで今のはいいでしょ。まあ、あそこピートレの収録あるじゃないですか、まあ、まずぐんぐん飲まないでそのペース。俺付き合えない。ちょっと飲みますね。好きなペース飲んでください。お、さすが。いや、出ちゃうのペース飲みますよ。いつもこうやって頼む。じゃ頼みますよ、別に。頼んでくれればいいじゃないですか。頼んでくれればいいじゃないです
ですから、もう飲まないのかなと思って。飲むでしょ。小谷サワーを氷ありで。あ、僕も氷ありで。僕も2つ。マジで頭おかしい。本当にマジでやばい。マジで本当に今大事な話してた。マジでやばいわ。というわけで、今日で1回目ですか。僕らになるか分かりませんけど、始めましょう。どうぞ。すみません、ありがとうございます。うまい。楽しい番組になってくれて嬉しいです。あ、まだあった。今まで俺は酒が好きだぜ。皆様もお酒の飲みすぎには十分注意してください。それから1ヶ月後、思わぬところでこんな話が出てきた。ナリパリー地域 TV の次世代のエースです。あと山賊あれです。今日は宇宙軍団で来ていただいたのは他でもないんですよ、はい、調子に乗ってやってしまったことがありまして、半年以上前に話が遡るんですけど、ご、はい、褒美で赤坂のお寿司屋さんにご飯ごちそうになったんですよ。そこ一元さん入れなくて、はい、その場で予約してやっとなんか8ヶ月後とか10ヶ月後と入れるようなお寿司屋さんで、なんか調子に乗って俺もじゃあ予約するって予約しちゃったんですよ。それが今月なんですよ。こう明日4人で売って、はい、B だった人がこのお寿司全員で送りましょう。行こう行こう。今日はもう一人呼んでいただけるということでしたけども、はいはい、もうスペシャルな、はい、あのうち行くといえば、うわもうあれしかいないでしょう。登場していただきましょう。この方です。カンソマンです。きたー、カンソマン。おはようございます。最終的な4人のトータルの収支こうなってますけど、ゴリゴリのプラスですよ。めっちゃプラス。めっちゃプラス。ありがとうございます。こんなこと4人で売ってあります？ねえ、ないっすよ。こんな綺麗なプラス。ないっすよ。ただ、はい。今回は獲得枚数勝負ということで。はい。はい、ビリ誰かな？ビリ誰だったっけな？やーった！さあ、というわけで、まあこの続きは、はい。飲みいく TV の方で、まあ、やると思います、はい。予定。かっこ予定。予定。かっこ予定。はい。はい。まあ、楽しいお寿司会になると思いますので、はい、そちらのも楽しみにしていてください。はい、さあというわけでまた次回お会いしましょう。さようなら。せーのー、ノリピー。忘れとるやん。最下位になったのはうち行く TV の中野ロック。万枚レベルのお寿司をおごられに行きます。いやいやいや、もうほらもう始まった。エンタメ始まった。そうだな、福岡市沢楽なんですよ。もういらないっすね。今日なんか行くな。走るな、やっぱテンション上がっちゃうんですよね。口数めっちゃ少ないですね。今日歌わなくていいの。歌うって、いつも歌ってないですよ。ちょっとこれ誰か知ってる。毎週やないの、毎週枠で。まあまあ、このおじさん。でも、透明にマイケルシータですよ。マイケルシータ。中野ロック君、ビリおめでとう。ビリおめでとう。ビリおめでとう。では、いただきます。僕何もせないのに。この顔なんですよ、みんな。うまい。これはうまい。うまいでしょ。もうなんだこれ。闇にずっと美味しいですから。かっこしますよ。おいしい。どうも。完食マン。うめえ。やべ。じゃあ飲んじゃう。これは。飲んじゃダメって分かってるもんじゃ。いや、もう語彙力が追いつかないですね。なんか言うことに頭使うぐらいだったら味わうことに使えない。いや、そうなんですよ。運でいいんですよ。いや、引いて。ああ、湯気が。ちょっとおかわりなんか頼めるとしなくなったりする可能性ですか。ナンバーは来ました。いや、もうナンバーとは言わない。ホワイトチルじゃない。結局、シャコ好きなの。ホワイトチルじゃない。ホワイトチル。それで笑うようになったら、相当機嫌いいよ。みんなもう食いつくようになんかやっぱ比叡さんの飲み方が荒いじゃないですか。こう人を巻き込む飲み方というか。そんなことないですよね。そんなことありますよね。今日巻き込まれてよかったじゃないか。今日はね。いや幸せになるな、これは本当に。これやばいですね。日
コニコですわ、ね、なんかもう笑顔が本当に止まんない。みんな笑顔、だいたい俺頼んでる時なんか不適されてかもしれない。いや本当にこんなに笑顔、こんなに笑顔になれるんだと思って初めて、家さんと飲んで初めて初めてさあというわけで食べられましたけどどうでしたか。いやもうゴールでしょ、最高ですね。これ以上のものはないです。本当にまたいつか食べれるように頑張ろうよ。半年後またやりましょう。飲み行く TV 続けましょう。これ飲み行く TV なんですね。飲み行く TV はまた続けて定期的にやりましょう。半年会議とかないです。会議とかないです。飲み行く TV の会議とかないです。次回以降あるか分かりませんけども、はい、飲み行く TV も続けていけるように続けていきましょう。コシさん次は働きましょう。あ、マイケルシータ、マイケルシータ、あれやめるとまずマイケルシータ。ではまた次回。いいご飯、いいお酒を堪能した2人だが、もちろんそれだけじゃ終わらない。さあというわけでもうほら始まったさあ、うわカメラ回してんの、カメラ終わりましたけどどうでした。もういいっすって、実際素直な感想聞きたいです。クソマズだったわ。クソマズでした。クソマズでしたか。お前は舌を手術し。はい、モルキューほら、パーパラパーパーパーのめのめキュー、はい、パーパラパーパーパーのめのめキュー、はい、キュウリともろみでこれモロキュー、はい、パーパラパーパーパーのめのめキュー、パーパラパーパーパーのめのめキュー。結局いつもの飲み方なんやん、ほらこれが嫌なのにさ。パーパラパーパーパーのめのめキュー、はい、パーパラパーパーパーのめのめキュー。引くと走るよそれチョロッキー、パーパラパーパーパーキュー、パーパラパーパーパーのめのめキュー。厚坂大輔剛速球、お茶を立てるよ千のりき、パーパラパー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 パラパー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 青汁キュー、パーパラパーパーパー青汁キュー。今日も楽しい夜でしたとさ。パーパラパーパーパーのめのめキュー、パーパラパーパーパーのめのめキュー。早く帰れよそれ特急。おーじゃなくて、おーじゃなくて、 DJ 回すよキュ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 。結局さ、これが一番好きなんじゃん。馴染み。